皆さんこんにちは。今回は Go バスターのおもちゃを紹介しますので、まずは組み立てです。Go バスタードライバーの組み立てを、します。まずは、ここの後ろのところに、ここに、このところに、はめ込みます。で、こっちは、ここにはめます。そして、ここの、隙間に、ここに隙間を入れ、そして、ここに、はめつければ、ゴーバスターズタイガーの、完成です。それでは点検をします。はい、次です。まずは、パーツを用意します。まずは、ここに、ここに、ここに、ドブの部分をはめつけます。そしてタイガー、そして、ここの道具、足を通して、します。カメラにちゃんと映るようにして。装着します。そして、登録ありがとうございます。カメラに映ってないんです。で、どう、つければ、ゴーバスターズバーブの出来上がり。はい。まあね、次は、ゴーバスターズラビットを作ります。ビフィンは、この通りに作ります。こうやってます。まずは、こうやって、はめつけます。そしてこうやってはめといて、そしてここに尻尾をはめます。で、そしてヘッダーにここの道具を
バスタートラップの出来上がりです。そしてこうやって並べるとゴーバスターズアニマルの出来上がり。それでは、合体をします。合体の準備をします。まずはここの足の部分を使います。そしてゴーバーを外します。よし。で、ここの足に貼り込んで、このロープに貼る。そしてバードの、トイバードをこうやって貼って貼る。ここの部分にはめ込みます。そしてこれはピンソードとなっておりますので、ご注意ください。ラビットは、まずヘッダーを外して上の部分を、はめます。外して、そしてここの足にはめ込みます。そして出したまた同じように、同じように、はめ込んで、で、出来上がりです。そしてはめ込んで、先ほどの、ラビットヘッド、ラビットと、タイガーヘッド、ラビットとタイガーを、ここのところにはめ込んで、そしてそうだな、準備を。そして、そして、で、オーブン、ヘルメットも完成です。そして、ここにヘルメットを装着すれば、完成です。そして次は、ソードを作ります。このくらいですかね。これは元気になりませんね。そしてそれで踏み込んで剣を貼って、それでゴーバスター王の出来上がり。難しい時はね、お家のあと一緒にやりましょうね。それでは、やります。